も見たことない数字なんだけど。暖房の推奨温度。冷房の推奨温度。やられた。後半にずたれ。ああ、そういうこと。ありがとうございます。2番目、何かの量を冷媒の量。部屋に存在する水蒸気量。除湿される水蒸気量。正解です。へえ。3番目、ヒット、範囲は1年間に使うエアコンの消費電力。いや何かを冷やして何かにするのが必要なんですよ。部屋の温度を1度下げるのに必要なのにする。違います。とある量の水を冷やしていってなんとなく必要なんです。水1キロ冷やしてやれ。氷を1キロ作るのに必要な熱量。量の問題です。 1トンの水を氷に変える量。正解です。